間際ですか。あのメーテルと鉄の時もありましたよね、過去にね。あのね、最近ね、語りでマスオじゃなくてダンボールマスオって言われてるのしてますか。園芸大会近くなると、ああダンボールマスオさん、またなんか誰か作ってきてくれるのかなってみんな期待してまして、絶対にマスオくんは期待を裏切りません。今年も盛り上げてくれました。